でもいいということで、今回はリクエストの形をしていきたいと思います。それが、口に包帯を巻いて、5分間くしゃみですね。待ってよ。終わった。1個ない。
5分経ちました。5分。よくさ、くしゃみするときにさ、手を後ろで組んでくださいっていうのがあったけど、なんか時々忘れてたような気がします。できてる時もあったし、できてない時もあったと思います。ご了承ください。ではでは、ありがとうございました。バイバイ。ほいほいほい。